チャララタラーということで、この全国開脚なんだけど、中学校の頃ね全然できなかったんだけど、お父さんがね、いいじゃん頑張れとかって言ってくれて、お父さんに褒められたくて、こう毎晩お風呂出たらお父さんの前の方にいてこうやって、あ、いいじゃんいいじゃんとかって言われるのがもう私のモチベーションになって、毎日続けたら前後開脚できるようになって、そして一回できたらやっぱりできるの。一回コツをつかんだらランニングも大きく変わってくるので、できないできないできない、できたーって日がね来るし、あともう一つ、できるようになったらこんな風になるかなとかね、いいイメージを持って、いいイメージ、そこに到達するイメージを持って、コツコツそこに向かって一緒に頑張っていきましょう。今日はランナーが落ちりやすいもったいないポイント2つ、こちらに絞ってギュギュギュと絞ってですね、やっていきたいと思いますので、わかるわかるわかると思って前のめりで画面見ていただけたらと思います。あ、姿勢はよくね。そしてちょっと私眩しいの苦手なので、ちょっとサングラスしながらお届けさせていただきたいと思います。今日お届けしたいポイントはね、2点って言ったんですけど、まず1つはここにね、ピョン吉がいる人がいるんですよ。ピョン吉知、あの若い子知らないかもしれないけど、ヒロシーっつってね、カエルがこうね、あの前に行くんですけど、もっとスピード出そう、もっと頑張って走ろうって言った時に、ピョン吉ここに登場してこう走る人が本当に多いし、本人はそこに気づいてないんだけど、ピョン吉いるよみたいな人がすごい多いんですよ。なので結構頑張ろうと思った時に、私は行ってないです、そんなちょっと違いますよ、私は全然大丈夫ですっていう方も行ってるかもしれないと思いながらね、話を聞いていただけたらと思うんですけども、もっとスピードを出そうと思った時に、速いねトップランナーさんを見るとね、まあ、すごくここは前傾してるように見える、だから多分みんなも行ってしまう。だけどトップレベルのランナーさんがめちゃくちゃ前傾してる時に、骨盤もしっかり前傾してるからしっかり走れるんだけど、我々一般市民ランナーがですね、もっと前傾しよう、早く走ろうと思うとどうなるかって、骨盤ついてこないんですよ。まず思っても骨盤の動きもやっぱりトップランナーさんとは違うの でさらにね、こう胸だけがいて、じゃあ何が悪いのよって時にね、だいたいね顎が上がってきます。こんな感じ、結構まあ反り腰状態にね結構なりやすくなってきます。息が入ってきづらい姿勢になってる上、顎も上がってきて、頑張った時にこういっちゃう人たちにちょっとやってもらいたい一つのエクササイズがあるので、ちょっと椅子を使ってやっていきたいと思います。公園の椅子です。皆さんこういうとこでデートしたことありますか、どうですか。はい、ということで、まあ、まずですね、こんな感じでこう椅子に座って、また全然なんかお家でもできるし会社でもできる一つのエクササイズなんですけども、エクササイズってほどでもないかな、癖づけって感じなんだけど、胸が出やすい方っていうのは動きを、こういった動きを胸でしようという癖がもうついている。走る時に動かしたいのは骨盤なんですよね。この骨盤の動き、これもやっぱりなんか前後の動きでしょ、だけどこれも前後の動きじゃん。だから勘違いしやすくて、しっかりとこの椅子座った時にここを動かす、すごい微妙な動きでしょ、もう分かりづらいよね、ごめんね。でもちょっとゆっくりやっていくとね、体の感覚は全然違うの。だから自分でこう 手とか入れて、ここにこんな感じで手突っ込んであげて、こう鼠径部に入れてあげて、クーッとここ動かしてあげる、動かしてあげると、動かしてあげると、こう自分のねこの鼠径部がこうキュッて詰まる感覚があると思います。ただ胸いくらやってもあんまりこう詰まらない、しっかりここだけ動かしてあげる、動かしてあげる、すごく微妙なんだけどね、癖を変えてあげる。動かすときはここ、ここを動かす、ここを動かすっていう感覚でしっかり走ってみてください。もうランニングって伝えるの結構本当難しくて、こうこの人にはこの言葉がちょうどよかったんだけど、この人にはこういう解釈になっちゃったとかがあるから、本当ちょっとね難しいんだけど、私の伝え方でちょっと伝えていくんだけど、ここから行くんだと思って、このピョン吉が元気になってきて、ピョン吉行きます、ヒロシーって言って、こんな感じで体めっちゃ後ろに残ってる。体が後ろに残ってるとどうなるのって、絶対大変でしょ。そしてね、腰が下がってるっていう話ね、ちょいちょい出てくると思うんですよ。で腰が下がってるとね、まあ、まず何が悪いかっていうと、前ももすごい使っちゃったり、膝が前に出やすいので膝が痛くなっちゃう、怪我のね原因にもなってきたりとかするので、腰じゃあ上げろって言われたってさ、上がらねえよ、分かってるよ、腸腰筋で走るんだろう、分かってる、そういうつもりだけどできねえんだよって方もね多いと思うんですよ。そんな方にやっていただきたいのは、というかもうみんな一緒にやろうって感じの動き作り、一つこれ Y ポジション、これね走りの学校さんで
短距離速くなるために教えてもらったんだけど、もうこれ長距離やる人 もう5秒でいいからやった方が絶対走り良くなるなっていう一つのねドリルだったんですけども、このまま足を上げる、これお家でも多分できるからぜひやってみて、この時につま先下げないようにしてやってみると腸腰筋が使われるのが分かると思います。でこのままちょっと前に進んでこのまま走ると、あれいつもより一つ高いところで走れてる感覚があるなとか、あれお尻使う感覚なんか生まれたかもっていう状態になれると思います。走る前にワイポジをやってジョギング始める、ぜひやってみてください。はい、あそうそうそう、あとねみんなにめちゃくちゃいい報告があります。あの年末にこのシューズ使ってました、お世話になりましたっていう動画作ったんだけど、その時にお伝えしたキャタピアンから出てるマジックレース、この日もめっちゃいいよ、プレゼント企画できたらいいよねって話したじゃん、やってくれることになりました。20個ですね、キャタピーのツイッターのアカウントをフォローして、で私が投稿するんでそこにねコメント欲しいっていうコメントをしてもらう、そのやり方ちょっとツイッターに載せるので、ぜひですねこの動画が上がる日の夜に、この上がった後にツイッターでお届けしたいと思うので、あとねそういつもねこうやってるとね、もう私のでいいんですかって感じなんだけど、私の上は結構聞かれるので一応お伝えしておくと、これはアイボルっていうサングラスで、サングラスもね超聞かれるんだよね、すごいいい、これ本当あんまりずれないし、でこれがルルレモンですね、で時計今日はガーミンで、これはツータイムズユー、靴はオンのクラウドモンスターで、靴下は5本指ソックスでファイテンをねいつも履いております。そんな感じでございました。というところで誰かの参考になるのかもしれないということで、ちょいちょい聞かれんのよ、私のでいいんですかって本当いつも思ってるんだけど、じゃあ歩こうかな。もうとにかくですね、まだまだもうマラソンシーズンですので、ちょこっとしたことが変わるとグイーンと大きくね変わることがあるので、少しずつねいい情報を見つけてトライして一緒にやっていきましょう。それではまたうたらんチャンネルで走っていきましょう。ぴょん吉おとなしめでお願いします